第10回笠間陶芸の里ハーフマラソン大会の開会式を行います。笠間市特別観光大使のネバーギブアップの皆さんです。今年も元気にハーフマラソンを皆さんと一緒に走ることになっております。はい、皆さんこんにちは、大輝です。あのですね、去年はですね、僕応援をしてたんですけども、まさか今回本当に走ることになるとは思わなかったんですけども、今回完走を目指して頑張ります。大輝でした。今からハーフマラソンを走るということで、左手には勇気と希望、右手にはちょっと何かあった時のためにタクシー代を握りしめて頑張りたいと思いますので、応援よろしくお願いします。頑張ってきます。今回走るのが初めてなんで、まあ笠間の雰囲気とかそういうのも全て感じながら一緒にみんなで走れたらなと思います。で、まあ完走できるようにしっかりと頑張って走りたいと思います。応援よろしくお願いします。初めてのハーフマラソン、本当に人生初のハーフマラソンなんですけども、あまりにもワクワクしすぎて昨日は、3時間しか寝てないです。なんですけども、今日はね、初めての経験をこの笠間でしっかりとして、絶対に完走するように頑張るんで、よろしくお願いします。ゲット頑張れ、優勝優勝、これ自分一人で走れないですね。笠間のやっぱ地元の方々とか NGF のみんながいて応援もらって、やっと最後までゴールできたものだと思います。はい、大輝お疲れお疲れ。いや、やっぱ皆さんのファンの皆さんの声援のおかげでここまで頑張りました。自然がもう溢れてて、もうメンタル折れまくりですけど、頑張りました。無事完走できました。終わった、ありがとう。みんなありがとう。本当につながった。初めて 21.195 キロハーフマラソンを走らせていただきましたけれども、ですね、やっぱり爽快ですね。で、やっぱり先導の方の応援が半端に嬉しいです。そしてやっぱりこうね、今後とも、笠間の特別観光大使をやっていく上で、こういう風に笠間の、景色、空気を感じれて走ることができて本当に良かったと思います。膝が痛いです。いや、人も増えてすごい楽しかったです。僕って気づかれる人がほぼいなかったんで寂しかったんですけど、メンバー全員と走れて、あとスラッシュのケンさんと走れて、で NGF の何人かね走っていただいて嬉しかったし、応援してくれる NGF にも感謝してます。ありがとうございました。来年は走りません。